2023年3月23日、5チャンネルにこんなスレが立った。発達障害がキャラ化して、バブル状態の異様、裏に日本人の承認依存文化。ファッション発達障害ですね。早速スレを見ていこう。承認欲求は、社会に様々な影響を及ぼしている。そしてそれは、発達障害ブームや陰謀論の蔓延にも通じているという。キャラが重視されることと相関するかのように、現代の日本は一種の、発達障害ブーム、と言って良い様相を呈しています。私の知人の小児科の教授は、この状況を的確に、発達障害バブル、と表現しています。最近では多くの著名人がアスペルガー障害や ADHD をカミングアウトするようになりました。その全てが厳密な診断に基づいているとは限りませんが、一見社会適応できている人や成功しているような人たちも、実は、発達障害、を抱えていたというナラティブは、ある種の定番として定着した感があります。同様に、ギフテッド、もしくは、サバン、のように、通常の生活能力に著しく欠けた人にも別の得意な才能がある、というナラティブも定番化しました。才能に恵まれたイメージが広がったことで、発達障害への承認は得られやすくなり、当事者もカミングアウトしやすくなるとともに、病気語りが、承認、を集める有効なコンテンツとして機能するようになっていったのです。発達障害の近年の急増ぶりは、とりわけ日本で突出しています。かつて、広汎性発達障害、と呼ばれた障害の有病率は、日本では約 2% とされていますが、これは欧米の調査結果のほぼ2倍以上です。文科省が2012年に発表した調査報告では、公立の小中学校に通う普通学級の児童生徒で発達障害の可能性のある子供が実に 6.5% に上るとされています。承認欲求とはちょっと違うと思うけどね。あれは自己責任社会における自分への言い訳だろ。社会が悪い、うよ、さよ、親が悪い、毒親、親ガチャ、発達障害だからしょうがない。この3つよ。天然アピールみたいなもんになってるよな。どっちかというと、私、霊感が強いので見えるんです、の類かな、と。海外の方が多くね、マイノリティアピール。海外のアピールはよう、日本のアピールはイン。完璧な人以外はごくわずかでも発達障害は何かしらあるんだろう。多くは成長で気にならないくらいになるだけで。そもそも日常生活になんら、障害、がないなら障害じゃねえよ、と俺は思ってる。そうだよ、発達の傾向があっても本人と周囲が困っていないなら診断する必要がない。逆だよ、家族や周囲が困ってても社会的有能なら許される。アインシュタインなんかクソ DV 野郎やで、今の世なら完全アウトなレベル。ずっと何なんだろうと思ってたが、自分には脳の障害あると思うようになって納得しなくになった。65年かかった。そしてみんな、何かしらの脳の障害あると、晩は出産時に受けるものだろう。小さい頃の熱病とか、環境による栄養不足もかな。発達障害や自閉傾向は男親からの遺伝化精子の老化が原因だと言われている。遺伝らしいけど、成長途中の過程での影響もあるらしいな。何ですぐに日本だけみたいなこと言い出すんだろうな。承認欲求なんて欧米のティーンとか気違いレベルなのに。エリオット・ロジャーは、俺は童貞だ、今からリア充どもを皆殺しにする、と言い放って銃乱射事件を起こしたからな。ADHD タックスなんて言葉もあるしな。ほとんどしつけてないフリーダムな幼児との区別がつかない。ADHD はしつけてないというよりしつけれないイメージ、LD とアスペはしつけとかそういうイメージではないな。発達障害やアスペ、HDMI の人へ、単純作用ならできるだろうと。工場や倉庫やコンビニに働きに来ますが、あなたたちはそこでミスを多発します。ミスしてはいけない仕事でミスします。しまくります。ですから就職するときは吟味に吟味を重ねてください。あなたたちは単純作業こそできないんです。コンビニって単純作業なの？振込用紙の処理やらチケット発行やらなんかやることいっぱいあるイメージ。コンビニは究極のマルチタスクな上に接客用だから一番向いていない。サンクス、やっぱりそうか。発達って悪魔みたいだよ。嘘つくし全部他人に押し付けるし最悪だよ。近づかない方がいい。ほんとこれ。天の弱よな。それプラスプライドが高いから、自分のプライドを保つためや正当化するために話を歪ませたり付け加える。人格障害やな。嘘つくのが下手なのが発達障害。人を欺いてるのは人格障害の方や。嘘つくのが下手だからとんでもない嘘つくんだよ。自分の仕事のミスをこの人がやりましたからとか周囲にバレバレな子供みたいな大嘘。最近の SNS の、自己肯定感低いことがぜ、みたいなカルチャーがキモすぎるよね。みんなで一緒に、自分はブスです、弱者です、発達障害ですって言い合いましょう、みたいな同調圧力があり、陰キャはステータス、みたいな謎のノリがある、陰キャマウント、とかいう謎すぎるワードすら発生。Twitter だけこの傾向が強い、他の SNS は逆な気がする、やっぱり Twitter ってオタク向けなんだな。Twitter とかマウントばかりじゃね？マウントはどの SNS でもあるから、自己肯定感低いことがぜ、はツイッターくらいじゃないかな。俺のコミュニティだと子供や自分の顔さらす女性や男性多すぎてすごいなぁというかすごい自己肯定感強い。
自己愛をこじらせて他者にマウント取る、自己肯定感が低くて他者にマウント取る、って違いはありそうだな。ツイッターは後者だな。すごい自己肯定感強めの人多くないか？特に女性。あくまで自分の利用範囲での感想だから、実際はどこも似たり寄ったりなのかもね。おそらくなんだけど自分がすごく自信があると引き寄せの法則で自信のある人が集まる傾向強いのかなと。Facebook はもっと謙虚で成功者しか集まってこない。生活に差し障るから障害って、それも異性にモテないブサイクは生殖が困難だから障害、ってくらい、障害認定緩くない。若い女子に人気がない、平均に異常に好かれセクハラされるだけなのに、社会性障害で一方的に喋り、相手に共感しない、とかの診断で年金もらえた、マジでインチキだと思うけど社会生活困ってるのは事実だけど。生活の一助ではあっても解決には程遠いな。少し前なら変わり者だったりとなんだかんだ多様性あったんだがな。ああ、昔ならあの人変わり者だからで済ませていたのに、今は障害だのなんだの色分けしたがるよね。元メンサ会員だが、メンサは何の才能もない発達障害が、頭の悪さ全開で暴れててひどかった。高 IQ ノットイコール頭いいを学んだことだけが収穫。実際、知能の研究でも IQ はオワコンの模様。メンサは発達障害の子がいる親が友達ができないので同じような子を集めたのが始まり、発達障害同士でコミュニケーションなんか取れないから地獄。子供が診断済みだけどその時医者が言ってたのは周囲や本人が困ってない場合は発達障害の特徴を備えてても診断は下さないんだと。医者として鼻でか障害になりたがるような人をよく視したいんだろうな。そうしないと本当に困ってる人間が軽く見られるようになるからね。このスレみたいに行き当たりばったり、他者への配慮などクソくらえ、でやりたい放題やり散らかした後に発達を免罪符に持ち出すクズが激増してるからな。行き当たりばったり、頭悪い、他者への配慮できない自覚のない奴はそもそも精神科行くほど悩まない。文明が発達すると労働人材に求められる知性やスキルのレベルが合わせて上昇する。で、それに届かない人が発達障害とされるから数が増えてバブルになってる。昭和前半以前の単純労働主体だった低質な文明ではそんな人たちも普通に働けたから問題にならなかった。へ？社会人ってバカだらけじゃん。発達は知能の問題ではないよ。知能は結果であってその知能を獲得するための能力がない人のことを言ってるんだよ。そのバカな連中も低文明社会では溶け込んで働けてたのさ。それ学習障害だろ。現代の社会人が見ないし免許があるわけでも、偏差値60の高校や大学を出てるわけでもない。大半の社会人はバカだよ。君がわからないだけ。本当に賢いのは少ししかいない。自分では賢いと思い込んでても、コミュ力が終わっててクラスや職場でフルボッコにいじめられるやつも多いからな。自分も発達と思ってたが、どちらかというと人格障害っぽい、人間関係リセット症候群、深い関係気づく前に逃げる、の繰り返し。コミュニケーション、ストレス耐性が低いだけでは？回避性パーソナリティ障害かな。リセット癖私もあるからわかる。精神疾患ならまだ治る見込みもあるが発達は治らない。生まれつき普通とは違う脳で生まれてしまった。社会生活のいろいろな場面でうまくいかない。普通にできない。運が悪いかわいそうな人。ADHD は投薬で治るらしいな。アスペはどうしようもない。発達障害もいろいろあるんだろうけど知り合い見てるとやっぱネットのは大半嘘くさく感じる。そもそも SNS とかやらない気がするんだよな。あと大人になっても落ち着きないから映画に行かない。ネットのオタクはアニメ映画とか見に行ってるしそこが一番嘘くせえなと感じる。それこそ本来のオタクの意味のように何かに熱中するか電池が切れたかのように何もしない。俺は医者じゃないし症状それぞれなんだろうからわからんが。外交的でめちゃくちゃ活動的な人もおるのでそういう人はやるかもしれない。自分みたいな陰キャは SNS やりたくないからやらないしごちゃんが居心地いい。悪目立ちしたり炎上する可能性が高いからやらない。そもそも映えスポットに行かないし創作活動もしてないからアップする内容がない。そんなに承認してもらいたかったら限界集落とか行けばよい。逃げ出したくなるくらい一人の存在が重いから、みんなお前の全てを知ってるで。エセはどうだか知らんけどガチは都会の方が行きやすいと思うはず。ゆるキャンって主人公が発達障害だよな。アニメキャラ自体が大体発達は脳機能の異常だろ。日本でこんだけ増えてるならその理由探るべきじゃね。昔からいた変わった子を発達障害と認定しただけの話。そもそも日本人の特徴そのものが発達なんだよな。増えてるんじゃなくてもともとだろ。あとは同じ日本人でも相対的に脳端あるだけ。求められる水準が高くて心折れてるやつが精神病んでるだけのパターンも多いかと。自分に対する期待値が高すぎるのが一因なんじゃないか。日本で平均以上に何でもできるのは、なかなかレベル高いかと。SNS の DIO 欄がすごいことになってるやつ多くね。毒親育ち双極性障害 ADHD 境界性人格障害 HSP DV 被害者未婚の母、みたいに書いてて、病気と障害と不幸のてんこ盛りみたいな人、それ全部全世界発信で書く必要ある？って思うわ。これって、知的障害の合併症なんだろうに、
原因である知的障害は認めたくない人多いよね。発達なんて全く世間に浸透していなかったし診断も受けてないけど、自分の特性を理解して工夫して生きてきたよ。周りの人たちが寛容で親切だったから義務教育の途中までは伸び伸びと暮らせてありがたかった。コロナと同じで、全員が全国のあちこちの病院で診察を受ければ大量の人間が診断されるだろうな。完璧な人間はいないし。発達障害を発達と訳すやつは障害があると思ってる。言葉のニュアンスの違いに敏感なのも ASD の特徴。普通の社会人でも、ちょっと敬語を使わないだけで気分悪くなるやつとかいるし、変わらない。HSP も敏感だぜ。HSP は障害扱いじゃないからな。発案者としては 20% はいるって言ってるし。ただ、程度なのか知らんが大変だよ。常に音光臭いで疲れてるし、夜も眠れない。早くファイア高で仕事しなくていい人生になりたい。もしくは苦しまずに死にたい。眼瞼下垂って、最近病気扱いして手術するじゃん。あれ見てて、なんだか怖くなった。性格だろうが老化現象だろうが、人としてあり得る資質を病気や障害扱いして。あれって皮膚が垂れて、視界が狭くなるからね。視力に問題ない人だったら視界改善してあげた方がいい。コミュ力ってよう吐き嫌われないように会話する、気に入ってもらう能力のこと、海外のコミュ力、つまり、自分の主張を論理的に言うようなのとは違う。人生の起きてる時間の半分くらいは職場で過ごすんだし、職場では結局仕事できなきゃ何言っても嫌われる。疲れてたら簡単な仕事を振ってもらったり、ミスしても怒られない、サボってても怒られない、嫌われると些細なミスで怒鳴られたり、仕事ができるとしても仕事が振ってもらえなくなったり、飲み会に呼ばれなくなったりする。人に好かれる嫌われるって、偏方性の原理って大体決まるから、要はお前が上なが嫌いだから報復で嫌われるてるだけでは？逆に利用するなら相手を好んでるアピールすれば好かれる報復になるかも。違うな、生理的現象で決まるのだ。クズなのに人たらしもいるし、いい人なのにぼっちもいる。俺の場合はどういう人間に好かれやすいか統計上わかっている。ぶっちゃけ発達障害の中の天才の割合より、普通人の中の天才の割合の方がはるかに高いだろ。無能に理由付けする、俺は本気を出してないだけ、の新型なのかな。これ普通の人も班である人も自分の現実見つめてできることに集中する方が幸せになれると思うわ。ありえない本来あるべき自分と比べるなんて時間と精神の無駄。ごちゃんでレスに顔文字使うやつは 100% ADHD。 Twitter でフォロワー1000人以下なのに、1日何度もツイートしてるやつは 100% 発達障害。フォロワー200人ぐらいしかいないが、メモ代わりに使うときあるぞ。お前も承認欲求モンスターなんだろ。どうだろ、モンスターか否かは客観的な評価だから、こればかりはわからんな。俺の周りだと、発達障害って遺伝する人が多くて、大抵普通学級に入れようとするんだよね。なんでかな？親自体が無自覚の発達だから、子供に遺伝していても子供だから仕方がないで済ましてしまう。気づいてないパターンが多いと思う。弱者が淘汰されず生き残ってるから発達が増えるんじゃないのかな。日本によくいるマニュアル通りにしか動けないやつ、コミュ障も海外だったら死んでそう。グレタ、ブンベリちゃんは自分で KY だって自称してるけど、ああいう子はむしろ日本だとフルボッコにいじめられて自殺させられないか？グレタは世界中の至る人種や偉い奴からもフルボッコにされてる。精神的に強すぎるよ。日本人の発達じゃ耐えられんと思う。発達障害にしておけば全てのトラブルが棚上げにされる印象はあるな。誰も文句が言えない。使えば便利。文句は言えるんじゃね。何の解決にもならないだけで。職場が発達障害だらけ。情緒的な会話や雑談が成立しない。俺までおかしくなりそうで調べたらカサンドラ症候群だちゃ。余計な雑談とかいいから仕事に専念させてくれと思う俺も障害なんだろうな。もっと増えて発達障害が多数派になれば発達障害の方が正常になる。アメリカの状況を見ると全員発達障害なんじゃないかと勘ぐりたくなる。どう国として維持してるのかわからん。ワンピもドラゴンボールも主人公が発達障害だろあれ。まあ完全にそうだな。陽キャやリア充にするには、体力お化け、精神力お化けじゃないと無理だから、仕方ないのかもしれんな。毎回、何か起こさなきゃいかんのだから。社会に適応できてるなら障害じゃないし。仕事選べばできるのでは？適材適所の問題だよね。俺とか管理職無理だなぁと思ってるし。それに早く気がつくことが大切なんだよ。そもそも日本人は、日本人なら全員同じはずって考える前提がまずおかしい。生まれも育ちも社会経験も何もかも違って同じなわけねえだろ。自分は10年以上そう思ってきてるが、自分留学とか海外で仕事してたっていうだけでマウントと取られる。いやいや、自分の経歴紹介しただけだろと。みんな違うで当たり前だろ。それな、社会的理想の追求と、現実の動かせない事実が日本では分けられていない。多分自分に都合悪いからかな。自分で判断して行動できないから、周りと同じ行動してるだけな奴は、発達障害とは思われないんだよな。雇われの日本人の大体がこれに当てはまる。みんな人並みにしか求めてないのが、いけないのかもな。世界中どこにでもあるだろ。神様は不完全に人間を作ったと思わないか？
どれかは忘れたが現代では発達障害とか言われる人も、人間が外で狩りをしていた時代には外敵や猛獣の接近にいち早く気づいて知らせる役割があったんじゃないかって説があるね。理解ある周囲を要求するとか、なんだそや。理解もしたくねえし、理解する義理も理由もないぞ。ガチの人なら子供の頃から違和感あるから配慮してほしいのはその身内かな。マジで生活環境大事。無理解のせいで日常生活が苦痛でしかなくてメンタルも病む。不登校になったなのお前不登校できるように頑張ったわ付き添い大変だった。いい親予算いいご家庭のようで何より。親が無理解だと家にもいたくないから不登校にもなれない。でも一人でそういう子供持ちながら全く楽しんでる俺は何かしら障害持ってると思うよ。最近自分が怖いわ。なかなかいい切り込み方。確かに発達障害キャラかバブルは思いつかなかった。意図せずとも承認依存で自発的にやってる方もいれば、マスコミ洗脳の国民総白痴化戦略の一つとも言える。そうやってすぐマスコミの洗脳云々で片付ける短絡思考も、この記事の論者が後半で指摘する陰謀論にはまるメンタリティと根っこは同じじゃねえ？議論の答えをより正解に近づけるためには、陰謀論の否定から入ることをまずやめた方がいいと思う。それとさ、使う側が使いづらいだけの人を発達障害ってレッテル貼るのもあるからそういうのやめてあげてよ。学校しかり、会社しかり、使う側の能力不足なケースもたくさんあると思うよ。簡単に首を切れない日本だからこうなるんだろ。本当に自分はヤバいと自覚する奴は、自己防衛のために自分を表に絶対に出さない。嬉しそうに私変なの病気なのから、じゃねえよはしゃぐな間抜け目。ガチ鬱の人もそうだよね。なるべく知られたくないと隠す。でも勇気を出して口に出したのにそう言われるとショック。そらまあ1割は発達障害らしいしそもそもの基準がおかしいんだろ？むしろ1割しか発達障害いないのか？うつ病になる人は何かしら問題抱えてると思ってるよ。0は1じゃなくて1から1000のうちどこで式1作るかだから。診断基準によってはもっと増えるし減ったりもする。自分もそうかなと思ったけどどうも当てはまらず、怠惰なだけの健常者だったけん。俺も、絶対 ADHD やで、と思ってネットの自己診断やってみたら、あなたは全く ADHD ではありません。って言われて、なんか悲しかった。やっぱキャラ欲しいよね。ただの怠け者ってきついわ。むしろ恋愛結婚して出産するなら発達障害特性なんか邪魔でしかないのに、これを主張したがる人間は恋愛結婚は全く関心がないという理解でいいのかな。全く関心がないというかそもそも人間関係が築けないので無理です。友達さえいないのに。家族にガチアスペールがやばいよ。あいつの言葉が間違ってるとかで些細な一言でずっと恨み出す。嫁がそうだわ。別居したら安定した。俺自身も子供たちも。自分に個性や特徴がない奴がやる手段だよな。病気自慢的な奴。あと自分は異常じゃないって言い聞かせたい人たち。あと、自分の今の境遇は無能や怠惰の結果ではなく病気のせいってことにしたい人。あんたの失敗は生まれたことだよ。日本の承認欲求は根強いのかもしれん。ジュース、ベネディクトは日本人の性質を、社会的名声を得たがる、と分析していた。名誉とか、承認とか、メンツ、プライドとか、極端に言うとメンツのために死ねる。勲章とか好きだったじゃんね。今でも肩書きが大好きだし、戦前も国際社会にも認められたくて頑張ってたし、メンツを潰されたから戦争になった、みたいに書いてたな。韓国人もそうだけど、人間の承認欲求で最大って性的承認欲求つまり見た目なのよ。それがモンゴロイド特に日本人はブサイクな上スタイルも悪いから他で満たさなければいけない。整形お化けも、人は見た目じゃない中身だ。言ってるのも根っこは同じブサイク回避の死は寄せ欲求お化け。一見とんでもに聞こえるけど、失礼、冷静に考えるとありそうだな。何かに満たされなければ別のもので代替するのが人間だしな。ドーパミン追いかけて。人権教育のせいだろ。底辺だって高卒だって障害者だってみんな生きているんだ平等なんだ。と教えられてきた弱者に、障害者って診断与えたら自分は片輪だから無能でも許されたと言い始めて当然では？だから問題視するならその異常な人権教育の方でしょ。結果出せない奴は下向いて生きろ。強者の娯楽で殺されないだけありがたいと思え。文句あるなら結果出すか自殺しろ、と、ちゃんと教えてたら診断書持ってドヤ顔する気違いなんて生まれないよ。そんな世の中になるといいよな。まあならんだろうね。仕方ない仕方ないと言いながら怠け者と老人と片輪が抱き合ってこの国はどこまでも衰退してくと思うよ。そして優れた若者や企業は税負担と通貨安を嫌ってアメリカを目指してますます衰退すると。大々ね、承認欲求や慈愛が悪いことで自楽こそあるべき姿だと考える奴の方が異常。刑務官や警官にこのタイプが多いが。政治の承認欲求は悪だよ。慈愛は関係ないが。リベラルの発達障害にありイコール天才という明らかな嘘、ミスリード戦略に乗せられた人たちが、発達障害をブランド化してるからな。そりゃ一人や二人ずば抜けたのはいるけど普通に生活すらままならない方が圧倒的に多いのにね。ほんとそう。発達障害で才能を生かせるのなんてほんの一握りで、大多数は社会に出てから苦しむんだよな。もっと早い段階で生きづらさを覚える人も多いだろうけど。自分語りするバカが増えたよな。
自己紹介しないとどういう人物像か見えないだろ。一昔前までの成田やひろゆきがキモータ枠だった社会が健全だったのよ。羊飼いばかり増えて羊がいない状況じゃそりゃ貧しくなってくのは当たり前ですわ。羊飼いが減って羊ばかりの間違いじゃ、成田祐介やひろゆきは共感できる若者が多いからでは？ここって発達障害をネガティブに捉えすぎだわ。確かに社会性は皆無だし奇妙だけどもしかしたらそのわけわからない概念から新しいものって生まれるかもしれないじゃない。俺は勝手にうちの子天才だと思ってベットするつもりだよ。同感、というか毎回こういうスレ見て思うんだけど、発達障害を憎むあのバイタリティはどこから来るの？発達障害に迷惑かけられたとか使えないとか、そりゃ使えない方も無能なんだろうとしか思わん。怒るやつは大体キャパシティ不足。怒ることを恐れないよ。職場でも怒るし下打ちすらやるよ自分は。自分勝手な解釈で人に迷惑かけて表面上平気でいるとか許さないよ。従順なる労働力としての自己犠牲の精神に欠けるそうです。農耕民族に適さないってことだよね結局は。だから欧米人の比率が低いとかになる。一人で旅しながら狩りをして生活するんなら ADHD でも ASD でもやっていける。コミュニティを形成して、他人と共存することで生き延びるってことに特化してない属性ってだけ。発達障害はニュータイプで今後の日本で生き延びられるように進化した種なんだろう。仕事も続かないでニートが関の山じゃね。発達障害の子供の世話する仕事してるが、知識ある人間が小さい頃から関わるとかなり成長を促せられる。逆に理解のない人間が関わるとむちゃくちゃ悪化する。成長させるのにコツが必要な人だと思ってもらえるといいかと。やっぱり親ガチャが全てだな。発達障害者は、生きづらいのに、何？このスレ。生きづらいのはみなそう。かわいそうランキング界の健常おじさんが一番生きづらいんじゃないかな。ただ、子供の頃から、発達障害、と礼貼られるのはどうなんだろうな。要は、ガッチに生まれて親ガチャ失敗、お国が後押ししてる、スタート時点で人生ハードモード認定で投げるやつ多そう。とりあえず30歳くらいまで自助させてダメだったらガッチ認定でいいじゃん。自称発達症成功者も自分が発達症かもって認識は昔はなかったでしょ。知っていれば遺伝が原因で発達障害の子供が新たに生まれるということが少なくなるから、子供の頃から認知してた方がいいんじゃないの？生物学的多様性が、以前に自閉症の遺伝子とか特定できてないでしょ。疑わしくは産まずだったら相当な割合を震えにかけることになる。ダウン症だって産んでみたらダウン症じゃありませんでしたってケース多そうだし。まあ実際産まんのだから比較データはないけど。生まれた瞬間にわかんなくても成人するまでには大体わかるからそれでいいんじゃない？生まれないのが一番いいけど健常者もダメにしてしまう可能性があるなら生まれちゃうのは仕方ないとは思う。1980年生まれ以降から、俺、私は無条件にこの世の主人公、だと信じるだけの変な奴が増えたんだよね。主人公になりたい。誰かのヒーローになりたい。成功していい女抱いていい車転がしたい。じゃなくて、努力しないけど俺は主人公って異常者ね。環境ホルモンとかの影響もあるのかもしれんけど、普通に考えたら教育がおかしいんだよね。努力しても主人公にはなれないの。なぜなら、その人の価値は努力は大したことなくて、生まれつきの才能で決まるから、だから努力が馬鹿らしくなる、無敵化する。無敵化するのが勘違い。誰もお前に生きろと頼んでいないから辛いなら自殺しろよ、と教えない教育の失敗だと言ってるんだよ。配合実験の失敗作がダービー勝てないのは当然だし、どうせ俺は劣等個体だと努力を放棄をするのも個人の勝手だが。君の書き込み見てると、君自身が自己責任社会の被害者に見えるよ。親のせい社会のせい障害のせいにしてみろ。楽になれるぞ。それが一番ダメだろ。ひどいなこの掲示板。まったくだ、無敵の人なら無敵の人らしく自爆テロでもしまくればいい。ただ自殺したところで一線の得にもならんのだから。どんな人にも生きる権利はあるしそこまで追い込まれる必要はないよ。インフレで所得が追いつかないならそれは政府のやり方が問題だしそこまでネガティブになる話でもないよ。どんな人でも希望を持って生きるべきだと思うよ。あ、そっちの意味か。すまんね、ひねくれた返答をして。でもぶっちゃけ、嫌われてるよね。このスレッドは一線を越えました。ライフタイム、4時間、15分、21秒。今回のスレはここで終わってしまいました。皆さんはどう思いましたか？ぜひコメントよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。